LTT 第3回おうちでできるレッツトライダンスフルーツをやってみたいと思います。女性の足型は右足後退、左足後退、小さく90度、足を閉じて体重移動をします。右足前進、左足前進、大きく90度開いて足を閉じて体重移動をします。スロー、スロー、クイック、クイック、スロー、スロー、クイック、クイック。男性は右足に体重を乗せて左足前進、右足前進、大きく90度、足を閉じて体重移動します。左足後退、右足後退、小さく90度開いて足を閉じて体重移動。スロー、スロー、クイック、クイック、スロー、スロー、クイック、クイック。気をつけていただきたいところは、後退をするときには後退、後退、小さく90度、足を閉じて体重移動します。前進の時には大きく90度開いて足を閉じて体重移動します。回転する角度は90度。このステップをクォーターターンと言います。皆さん大変な時期ではありますが、お家でしっかりと練習をして楽しく踊れるように頑張ってみてください。